BMW 女子選手権2日目、20日。ビッグスコアが飛び出した初日から一転、2日目の平均ストロークは 72.83。冷たい風が吹き荒れて選手たちが伸ばしあぐねる中、渋野日向子は3バーディ3ボギーの72でプレー。かなり風が強くてすごく難しいラウンドだったけど、やっぱり伸ばしきれなかったことは悔しい、と振り返った。風がアゲンストの中、1番パー5ではティショット、2打ち目とフェアウェイに置いたが、3打ち目がピンを20メートルほどオーバーした。風が回っていたのですごく難しかった。グリーン付近ではあまり風がなかった感じですかね、とロングパットを残したが、これを寄せて2パットのパー発進。いきなり吹いたり止んだりする気まぐれな風に対し、タイミングを待ってみたり、打つ直前にクラブを持ち替えたりしながら、頭をフル回転させて風の計算をしていった。初めてスコアが動いたのは4番パー3。8番アイアンから7番に持ち替えて放ったティショットはグリーン左奥に外し、難しいアプローチでもなかった。寄せきれなかったのが残念、と2メートルオーバーしてボギー。それでも6番では60センチにビタッとつけて戻すと、7番パー3ではユーティリティから愛犬、柵のカバーがついてる5番ウッドに持ち替えて、手前5メートルに乗せての連続バーディを奪った。そこでしっかりアンダーに持ってこれたのは良かった、と後半へ向かっていった。しかし、バックナインに入っても風に翻弄された。13番でボギー。初日に続き15番をバーディとしたが、終盤17番ではグリーン左のバンカーに捕まり、土手にぶつかって乗らず。4オン1パットのガッツボギー、それ連続バーディ以降続けられなかったのが残念、と赤字でまとめられずに肩を落とした。ショットについてはダフリのミスは少なくなったものの、風の影響も相まって、縦距離を合わせることに苦戦した、もったいないのも多かったので、そこが後悔するところですね、と、短い番手でチャンスにつけきれなかった。これは明日以降に向けて修正したいポイントとなる。この日32パットだったグリーン上については、短いパットでも風があると難しくなるような感じ、と、下りラインでオーバーしたり、逆にショートしてしまう場面もあった、グリーン上で風の影響を受けちゃったと思う、として、それについても意識しながら気をつけていく必要がありそうだ。とはいえ、上位勢も伸び悩み、首位はミンジーリー、オーストラリアのトータル11アンダー。6打差はまだまだ射程圏内だ、そこは良かった、という言い方もおかしいけれど、上に行かないといけない。1打でも、1個でも上に行けるようにしたい。まだまだ諦めず、上を見て頑張ろうと思います。来季シード権獲得のボーダーラインにいる状況、ビッグポイント獲得のためにも、週末での浮上に向けて気合を入れた。野日向子は2日目、72、暫定14位でホールアウト。米国女子ツアーの韓国大会は、第2ラウンドが進行している。渋野日向子は3バーディ3ボギーの72とスコアを維持。トータル5アンダー、14位タイでホールアウトしている。古江彩佳は15ホール消化時点で1つ落とし、トータル7アンダー7位タイ。笹生優花はトータル3アンダー、21位タイ。畑岡奈紗はトータル1アンダー、45位タイでラウンドを終えている。トータル10アンダー、首位タイにミンジーリー、オーストラリア、アシュレーブハイ、南アフリカ、アリソンリー、米国が並んでいる。渋野日向子が一つ伸ばして後半へ古江彩佳は首位と3差追走。米国女子ツアーの韓国大会は第2ラウンドが進行中。渋野日向子は前半で2バーディ1ボギーと1つ伸ばし、首位と5打差のトータル6アンダー、11位タイで後半に入っている。初日に64を叩き出した古江彩佳は6ホールを消化し、トータル8アンダー3位タイ。笹生優花はトータル3アンダー、36位タイ。畑岡奈紗はトータル1アンダー、44位タイで前半をプレーしている。トータル11アンダー単独首位にアシュレーブハイ、南アフリカ。1打差2位にアリソンリー、米国、
3打差3位タイには古江、ミンジーリー、オーストラリアが続いている。初日、67の渋野日向子はパー発進3位の古江彩佳はこの後スタート。米国女子ツアーのアジアシリーズ2戦目は韓国開催。現在は第2ラウンドのプレーが進行中。初日を5アンダーで滑り出した渋野日向子が1番からスタート。出だしのパー5はチャンスにつけられず、パーとしてコースへと飛び出した。6バーディー1ボギーのラウンドで67を叩き出したが、ミスショットもあったと納得とまえいかない中でのコースコア。予選落ちのないバーディ合戦。2日目は中身も結果も求めていく。畑岡奈紗、笹生優花はイーブンパーから同組でスタート。畑岡はバーディ発進、笹生はパーで飛び出した。第1ラウンドで8アンダーの3位タイにつけた古江彩佳はこの後10時32分に最終組でスタート。10アンダーで首位に立つアシュレーブハイ、南アフリカを追う。